って言われて無理や。でもいいですよね。いや、それもちょっとせっかくだし。それで。何だろう、見方。失礼します。ちゃんと服着てらっしゃる。当たり前や。当たり前。でも素敵な日常の写真でした。はい、というわけで、カルさんもそろそろチャンネルなんで、次回、本当に奇跡が起きたら、山奥に放置されるところ、彼スタートするんで。だから、ほんまこれは分からない。俺、一応オファーは来てるけど、本当に嫌われてください。これ分からない。大丈夫。いや、ワンちゃんがいるんで、長時間ちょっと難しい。長時間持ち分けるっていうのは。ああ、なるほどね。何時間までなら OK。今日くらいが2時間ぐらいね。2時間です。だから、ファルさんとも今日お別れです。